前回までの玉筋学校でございます。はい。通学が大変すぎる。通学が大変。甘えな。まあ将来どんな女性と結婚したい。あ、ミキタネで。ミキタネ。松本。はい。今日お前宿題やったの。うん。いやまだです。お前は。そうだ。クプランの鉄則忘れたのかお前は。罰として。はい。おかまをやれ。今からお前は俺らの大関係だ。はい、はい、じゃあ今から用意スタート。集まった？はいはい。じゃない、何よっていう何よたまさんって知ってます？今だったら何が？あのたまさん、あのさ最初ってあのカエルって食べるように輸入されたって知ってます？そうなの？そうなんです。食べるために輸入されたんですよ。え、あのアマガエルなの？そうなんですよ。で、なんか気持ち悪いってなって自然に返した人たちのやつが繁殖してあんなに多くなっちゃった、うん、やば。ガツマタ家が何よカエル食べたいか？いや、嫌よ。嫌よ、いや食べましょうよ一緒に。やば。え、え、助けて助けて、王子様って言わなきゃな。王子様王子様いいわよ、あんた可愛いわよ。それはあんた強い女の子にならなきゃダメよ。わかった、勝又。え、たぶん勝子ちゃん。わかったわ勝子ちゃん。え、たまさん家まだですか？もうすぐだ。たまさん、たまさん。え、実は僕も好きな人がいるんです。なんだ？だけど中学校に行ったら違う中学校に行ってしまうんですあー、これしかないな。しかも今は恥ずかしくて連絡先も聞けません。勝又どうすればいいんだ？どんだけー。勝又さん教えてください。そういう時はまず、うん、そうねまずはその子と話してみるのよなんか最近頑張ってるんですけどね、休み時間に一緒に遊ぼうって言ってみたり一緒に遊んだりしてるんですけど、しっかりは言えないんですよね。まずは親しい、うん、とても親しい友達になるのよ、うん、親友になるのよ。友達になるの？いや、女の子と親友になるのは難しいと思いますけど、うん、ちゃんと仲良くならなきゃダメなの？そうよ。そうなのでも恥ずかしいじゃない。そこは勇気ですわよ。勇気ですわよ。そうなの？あと10分でございますわよ。あの僕1年生の頃に好きな人にあのなんかチュパって言ったことあります。チュパ？チクワ？唇に手をつけて、うん、ハートプレゼントする感じで。それは何？はい、やられたの？いや僕がしました、好きな人に。いやいやいや、おかしいやろお前それ。たまさん、僕のフレンドにすごい人がいますよ。何？小学3年生でパコパコしちゃったっていう。あ、人もいたわ。女の子をあの男子トイレまでちょっと来てって言って連れてきて、いきなり引きずり込んだらしいです。それで問題になったのか？オーマイクスもうすごいんですよ。なんかその女の子もお母さんとかに言わなかったらしいです。気持ちよかった。やばいな。気持ちよかったんじゃねえよ。何やろお前は。ミッキーチャンネル一筋かな。あれ、え、あつまた、あんたはどうなのよ、冷たいの？ミッキーチャンネルっていうのは知らないのよ。あ、そうなの、あんた今調べなさい。今調べなさい。ちょっとミッキーチャンネル、また僕も調べたい。一回ちょっと見てみて、松本。ちょっと最後の一つか。違うのよ。なんか頭がラジチャンネル子がいる。はい、ミッキーチャンネル見てんのかお前。はい、なんか変なあだ名つけられて怒ったやつ、ね、あの肉まんやったっけな、忘れちゃう。え、それ違う。え、それミッキーなの？ミミの子ですよ。なんだ、え、可愛かったでしょあんた。ミッキーチャンネルどうよ？すごく可愛かったわ。すごく可愛いんだよね本当に。はい、じゃあ皆さん集まって、中央に集まってください。それでは皆さん、お家はできましたか？決めきてーもう一回、はい、もう一回、ちょっと音割れがひどいぞ。まずはですね、ガイジちゃんからいきましょうか。ちょっとね、これ、うん、嘘だろおい嘘だろお前なるほどな。戦車をイメージしました。戦車をイメージしたんだね。戦車をイメージした。なんか違う意味でも見えちゃう気がするんですけど、これ2回あるんだな。お、なるほど。あ、
いいじゃないか、景色がよく見えるじゃないか。このすごい、誰だおい、ちょっとめっちゃ声でけえなおい、一人。そっから白いの。あ、なるほどな、いい景色だ。はい、次は、じゃあアンディ君。あー、これですね。これこのハウスか。あ、これか。お、なかなかなんかいいじゃん、センスあるな。あ、すごいすごい、なんかいい感じの平屋っていう感じの。お、ちゃんと草刈りしたか。いえ、おい、机まであるな。あ、ちゃんとここで靴脱ぐスペースあるんだな。おお、なんかまともだな、めっちゃまともだな。これキッチンか、おい、これキッチンか。あ、まだ作り途中です。途中のキッチン。お、寝室もある。なんか一番まともだな、おい。これは何、これ、これ開けるとこあるけど、タンス。あ、タンスね。なるほど。お、お、まともだな、おい。すごいな。すごい。すごい。すげー。おー、じゃあ次の人はですね、ハルキチ。はい、こっち側の上がうんこの素材でできてる。すごい。これはなんか普通のいい感じの木でできた家っていう。なんかいいな。なんかいいヒノキの匂いがするな。まともか、これ。いいじゃないか。なかなかいいな。こっからお前らのクソガキクラフトが始まってくるんだぞ。一人一人の家からな。あ、その前の、はい、石の家は誰、これ。私は。あ、勝俣、あんたは。じゃあ、あんたがちょっと紹介して。まず、これはどういう家なの、あんた。お、地下室よ。地下室の家なのね、あんた。あ、すごい。すごいじゃな、あんた。すごいわよ。結構ちゃんと、ちゃんと結構すごい、いや、すごいわね、あんた。結構つながってるわね。お、すごいすごい。あ、ちゃんとこれブランチマイニングしてんじゃん、あんた。そうよ。そうね、あんた。ちゃんと真面目ね、結構。真面目に作ってあるよね、あんた。あの、あんた、お化粧する部屋がないじゃないの、あんた。あ、お化粧する部屋が。あんた、ここは何、あ、ここは景色眺めるとこね。おー、やんだー。もう家出る、恥ずかしいから家出る。あ、あれか、なんか見えるぞ。はい、見えます。あ、あれか、なるほどな。お、ここか。おー、おー、こいい。なかなか味わえるな。来てください。すごい。よし、みんなで登っていこう。ここは、なんていうんだろう、生活感がある。生活感があるか、こんな上にあって生活感あ、ここはなんかチェスト。このまま上に上がっていくんですよ。で、そうするとほら、タモさんが来て嬉しい、あのかぼちゃの2匹が。かぼちゃの顔が、おー、いいね。ちょっとタモさん、ちょっとこっち来てください。タモさんが来て嬉しいから。お、嬉しいから。なにこれ、あ、なんだこりゃ。おい、なんだこりゃ。おい、で、上の勝又、ちょっと、何してんのあんた、勝又。やめなさい、そんな、お下品よ、あんた。分かったどうなのこれ、どう、大きいの、大きい、これ。小さいわ。小さいわ。小さい。小さいわだって。タモさん、タモさん、ちょっと来てください。あ、上行って、まあ、ここは寝室とかあって、うん、で、まあ、ここ上上がるんですよ。上上がる。そうすると、で、ここで、あ、タモさん、ここに。お、ボートがあるの。 L2 で乗ってください。はい、L2 で乗って。あ、落ちちゃった。いや、違う、そういう意味じゃなかったのに。あった。違うんですよ、違うんですよ。あそこからあの景色が見えるって感じなんですよ、夜景が。あんた、ちょっと何マスオ TV やらせてんのよ。落ちちゃった。これからね、このクソヤクラフトの街が発展していくのね、うん、見えちゃいますね。ほら、で、あっちに学校ですね。あの学校ね、あっちに。ちょっとあんた、やめなさい、押すのは。ちょっとやめなさい、押さないで。一応みんな、お、なんかちょっと待って、これさ、ちょっとあんた、あんたたち、これよ、私の。ちょっとあんた、まあらないよ。待って待って、外見が倒したらダメです。これは、これは何よ、あんたたち、何見えるの。これはペテルギウス田中よ。そうですか。ペテルギウス田中御殿だわ。カツマンコちゃん、どう、これは。すごく居心地がいいわ。あら、ありがとう。リュウヤくんの家、これか。この家、皆さん登ってください。なんだこれ、すごい景色重視な。おい、これ、おい、柵がねえと俺、これ落ちるぞ、おい。すごいわね、ここすごい階段だわね。あ、柵がなくて天空の城ラピュタ的なね。うん、じゃあ、勝間子ちゃん、今日の感想をじゃあ最後に。
今日は、たまおさんとマイクラができてよかったわ。よかった、そうよね、楽しかったわ。ああ、そうよね、よかったわ。じゃあ皆さんまたお会いしましょうね。それではさようなら、バイバイ、さようなら。